デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このビデオでは、Lenovo Legion 5の CPU レギュレーターが損傷した場合の修理手順を詳しく説明します。まず、必要な工具を準備しましょう。必要なものは、ドライバーセット、トルクスドライバー、ピンセット、エアブロワー、そして静電気防止手袋です。修理を始める前に、ノートパソコンの電源を切り、バッテリーを取り外してください。これにより、安全に作業ができます。次に、底面のネジを外します。トルクスドライバーを使用して、すべてのネジを慎重に外してください。ネジを失わないように、整理しておくことが重要です。底面が外れたら、内部のコンポーネントを確認します。CPU レギュレーターの位置を特定し、どの部分が損傷しているのかを確認します。損傷している場合は、交換する必要があります。交換用のパーツを用意しておくことが重要です。ここで注意が必要なのは、内部の清掃です。エアブロワーを使用して、ホコリやゴミを取り除いてください。内部がきれいになることで、冷却性能が向上し、パフォーマンスが改善します。もし、これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門の技術者が自宅まで引き取りに来て、修理を行います。CPU レギュレーターを交換する際は、取り付ける新しいパーツを慎重に配置し、ネジで固定します。すべての接続を確認したら、底面を元に戻し、ネジをしっかりと締めてください。最後に、ノートパソコンのバッテリーを再装着し、電源を入れます。正常に起動することを確認してください。これで、Lenovo Legion 5の CPU レギュレーターの修理は完了です。修理前の見積もり提供も行っていますので、気軽にお問い合わせください。電話不要、移動不要で、スムーズに対応いたします。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。